じゃかわいい、君かわいい、ウーあ、あ。皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。エストシャックです。皆さん、元気だといいな。今日ですね、もう一回、The First Take の、チャンネルの動画リアクション作ってみたいです。今回は、なんか、フルーツジッパーっていうアーティストっていうバンド、First Take 見てます。私の一番可愛いところっていう、曲ですね。フルーツジッパーって、ってこと、今日は、なんか初めて、そのグループ、聞いてる。はい。かわいそう。マジで、かわいそうじゃない。それは、その意味は、良くない意味。そう、かわいいみたいです。このグループ。なんかメンバーは、なんか全部、いろんな色、着ますね。はい。マジで、めっちゃかわいい。みたいです。でもさ、なんかみんな、フルーツジッパーってこと、もしたら、知ったら、教えてください。全然、聞いたことないから。はい。でもさ、なんかみんな、その前、チャンネル登録しながら、チャンネル登録よろしくお願いします。でもさ、一緒に見ましょう。お願いします。ブーム。かわいい。OK。日本語字幕だけ。みんな緊張ね。はい。私、マジで綺麗な。はい。オレンジのメンバー、マジで綺麗な。顔が綺麗じゃん。アニメっぽい曲。タンタンタン。なんか私、ファーストテイク、ってったら、ちょっと、緊張すぎになるよ。そのダンスは何いいな、可愛い声でしょ。なんか、可愛いな、アニメのピみたいな、音でしょ。なんか、自走だけ、作る後、ような、可愛い。ダンスもある？教えて。なんか日本に、もし、新しい、なんか ID のグループ、作りたいなら、何しますか？何して方がいいですか？なんか、アイドル番組とかありますか？なんか、BGT とか AGT みたいな番組ありますか？あと、なんか、みんな、私の番組、リアクション動画、見たいですか？教えて。オレンジメンバーだけ？このピンクのメンバーがもう可愛いよ。一番可愛いじゃん、オレンジのメンバー。名前何ですか？有名なグループですか？新しいグループですか？聞いたことないじゃん。ねえ。かわいすぎー！本当じゃん！かわいすぎー！私なんか、時々なんか英語先生やってる。で、なんか、私のなんか学生、私の子供は、
その曲、ような曲、大好きと思います。みんな歌うと思います。ウーそのみたいな曲を、子供が大好きでしょ。子供はなんかその曲が大好きと思います。あと、男の人も、なんかアニメが大好きの人はなんだっけ忘れちゃった。オタク。それはなんかオタクが大好きっぽい曲と思います。なんか可愛い女性と、可愛い顔と、なんかみんなは、なんか可愛い、なんか可愛いワンピースも、ワンピースじゃないけど、可愛いドレス着るとか、そのことをなんか男大好きと思います。ウーえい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 めっちゃ可愛い君可愛いウーあ可愛いじゃん可愛いやできないよ。できない。K-POP の、K-POP のことできない。かわいいかいすぎありがとうございますめっちゃ元気でしょマジでかわいすぎ本当じゃん本当じゃんなんか私も、すごい、ちなみになんか私も、なんかそのリアクション動画を作る、前に、いつも緊張なります。マジで緊張なるよ。なんか、日本人は、なんかちゃんと見てるってことを、考えてるから、それは多分間違いですけど、なんか、私は、それを考えてるから、マジで緊張なります。だから、なんか、ファーストテイクのアーティストの気持ちもわかるよ。それわかる。はい。だから、なんか、いつも、なんか、ファーストテイクのメンバーは、なんか、緊張ってこと言ってると、私はなんか、その気持ちわかるって考えてる。はい。でもさ、可愛すぎ。マジで可愛かった。はい。フルーツゼッパでしょ新しいグループですか教えてください。フルーツゼッパってこと。みんな、コメント欄で。でもさ、なんか、like バットンをして、チャンネル登録しながら、チャンネル登録よろしくお願いします。ただ、ほら、エースのシャッケです。キブラ、プレイです。見て、ありがとう。じゃあ。